こんにちは。この動画では今日の小技マスキングテープで遊ぼうと題して、マスキングテープ初心者さんにも分かりやすいように、マスキングテープの小技や知っていたらもっとマスキングテープが楽しくなるマステ活用法などをご紹介します。可愛いからついつい買ったけど活用できてないなと思っているそこのあなた、ぜひ一緒にやってみましょう。それではスタート。用意するものはこちらです。マスキングテープ、これはお好きな色でお好きな柄でお好きな本数用意してください。ハサミ、両面テープ、15ミリの幅の両面テープがおすすめです。手縫い糸、これは何色でも大丈夫です。あと今回もこのノートに貼っていきたいと思います。あとはコピー用紙、これを使って作っていきます。今日はどのようなフラッグを作るかというと、第1回目第2回目とは少し変えて、こんな感じのフラッグを作っていきます。紐でマスキングテープを挟んで、実際にちょっと揺れる立体的なフラッグを作っていきます。ちょっとしたコツもあるのでそれもお教えします。では作り方です。このままマスキングテープを折って作ることもできるんですが、少し大変になってくるので簡単な方法で今日はやってみたいと思います。コピー用紙を用意します。もっと大きい紙で大丈夫です。今日はスペースの関係で小さくカットしました。それにコピー用紙の端からマスキングテープをビッと貼っていきます。余白がないように貼ると綺麗にできます。続けて他のマスキングテープも貼ります。これは大量生産ができるので、ぜひたくさん作ってストックをしていただきたいと思います。今回は少量できるように小さいペーパーを使っています。もっと長く貼っても作ることができます。この要領でどんどん好きな柄を貼っていきます。今回は3つでやってみます。貼れたらこの余分な部分をカットします。はい、カットしました。両端をカットしました。そうしたら両面テープを裏に貼っていきます。これを横に、マスキングテープを横に貼っていたら裏返して縦にテープを貼るのがポイントです。そうすることで一気にできます。これの裏、これ裏返すんですけど、このこんな感じのイメージで貼っていきます。こうではなくてこっちで貼ります。今回はこの3本分なのでこのぐらいで切りました。
って端に貼ります。わかりますか？こうです。横縦に貼ります。でもう少しマスキングテープ何本も何本も層にしているようでしたら、その分この両面テープも長くしてください。そうしたらちょうど今回この両面テープの幅とマスキングテープの幅が一緒なので、マスキングテープの幅を残し開けてもう1本2本目を貼ります。大体で大丈夫です。ちょっと印をつけます。同じ要領でもう一本貼ります。はい。そして余分なところは切り落としておきます。こんな感じで貼れました。そうしたらあとは簡単です。マスキングテープの幅に沿って落とします。3本の両面テープ付きのマスキングテープのボーダーができました。次は裏返して、これを裏返して、そうすると3箇所テープが止まっている状態になっているんですが、それを このようにテープとテープじゃない部分があるようにしてカットします。これで1つ、これで2つ目、3つ目、こんな感じになります。同じく両面テープの部分とテープじゃないとか裏返すとこんな感じです。はい、できました。そしたらこれを裏返すと一気にこんなにフラッグの材料ができました。さて次に早速フラッグを作っていきます。もうあとは簡単です。まず並べたい順番に配置します。こんな感じで配置しようと思います。
そうしたら糸を使います。糸は何でも大丈夫です。もうちょっと太いトワインなどでも大丈夫です。この紐をお好きな長さに切ります。そうしたらこの順番通りに裏返します。裏返したらこの剥離紙を取ります。まず一つ取ったら糸を真ん中に配置します。ちょうど両面テープの粘着でくっつくので、そしたら半分に折ります。簡単にできました。この要領で他の3つもつけていきます。そしてこの時にちょっとふわっとこう折ってから最後に仕上げでここをギュッと折ると糸が固定されるんですが、まだこれ糸は固定されていません。この時に幅をどのぐらい間隔を空けるかというのを決めたらいいと思います。決めて幅を、この時に幅をどのぐらい空けようかなっていうのを決めてやっていきます。例えばこれをここのぴったりくっつけてするのか、ちょっと離してやるのか、今回は少し離して配置してみようと思います。少し開けました。そしたらここをギュッと手で押さえてあげると糸が固定されます。残りの2つをやっていきます。はい、できました。そしたらこれでもう完成でもいい、大丈夫です。この四角いままのフラッグでも可愛いです。でももしアレンジをしたいというのであれば、先ほど見せたこんな感じで三角に切ったり、形をアレンジしてハサミでカットしてください。でハサミでカットする際に間違えて糸を切ってしまわないように気をつけながらカットします。こんな感じですね。いろんな形があるととっても可愛いと思います。もちろん同じ柄にしてもいいです。これを全部同じ柄にしても可愛いです。せっかくなのでもうワンセット作ってみたいと思います。実は私は小さい箱にストックをたくさん作って、いつでもすぐ作れるようにスタンバイしています。なのでここから選んで作りたいと思います。はい、私はこれを選びました。オレンジ系で作ろうと思います。並び順はどうしようかな。この並び順でいきたいなと思います。
きました。今回はランダムで形を入れてみました。先ほどの作業の工程で分かったかもしれないですが、片方を留めてやるとすごくやりやすいです。あと、もしこれを均等にカットしたいのであれば、ここをこんな感じで折って、軽く折って印をつけてあげると中心が分かりやすいので、中心からこう斜めにカットしてあげると綺麗な三角形になります。第1回目のこのフラッグ、第2回目の変形フラッグ、そして今回のフラッグ、いかがでしたでしょうか。ぜひ作ってみてください。